ごちゃごちゃ言ってこられてますので、どうしようかな、まあ、一応ベランダに出しておきますので、まあいいですね、どうなったら外で誰か喋ってますね、その音声を違う別に声に変換して、聞かせてきてるみたいです。これこの後聞こえなくなってるんですけども、こういうふうにいちいち、ベランダに録音装置、撮影装置を置いておけば一応絡んでくる人たちは、なかなかいないということになってます。だから日々これをしなきゃならない状況になってしまってますので、まあそういう部分でも時間のロスによる、まあ損害賠償のようなものですね。まあ、慰謝料というような形。で、それと、本当はね、ヘッドホンつけてもらったらわかると思います。外で話してる老人男性の声がありました。だけども、それが今、パソコンを再生していたら、それがなくなってる。で、簡略化をするために、これ10分ほど撮影してたんですけども、簡略化するためにもうここまでにしておきます。その後一応一通り全部聞きました。これを毎日、していました。以前の、裁判所に出した動画に関しても同じです。